まあ、本当に雑誌はコミュニケーションだから現場の雰囲気を知ってないとできないこともたくさんあるから、全てそのいろんな人との関わりの中でものは出来上がってくるから、まあ、その中の一端になってるっていうか、それを生かす方向でデザインしたい。繊細なものが好きなんですよ基本。コーヒーは繊細、時間とグラムと水の量とか温度とかっていうのを変えながらやると味が全然、ただ安定しないから日々味が変わる、日々デザインも変わる。本当か今日は80点、豆のポテンシャルが高い。100点は簡単になってきた。そう、なんした出ないよ。ここは割とプライベートな仕事場っていう感じにはしたくて、僕の好きなものを受けてもいいなっていう仕事だけをやろうかなっていう、じっくり考えてやりたい。かわいい銀座の。あ、そうです。あそこお菓子も作ってるの？そうなんです。へえ。甘いものが好きなんですか？うん、好き好き。もうこれとコーヒーね、バッチシ。ウモは5、6年前にリニューアルのお話があって、自分にアートディレクションをお願いするっていうふうに言われて、まあ僕としてはすごい嬉しかったですね。自分もそうだったんだけど、おしゃれはしたいんだけど、まあ、ちょっと恥ずかしかったり男だしっていうところもあったんだけど、でもウモみたいな雑誌をもらって、まあ、自分ももうちょっと楽しんでいいかなっていうのは、雑誌とともに自分もそう、こうファッションに対して育ってきたというか、見方とかも教えてもらったし、まあ、もちろんコーディネートも教えてもらったし、そういうのを学びながら体現しているのが大の仕事。吉村さんってラブで言いますか？全てじゃない。神保町では、まあ、ビールとかワインとか、あとやっぱり出前を取るっていう、これはいらねえだろ。いつもは見てる側だけど、取られる側って難しいよね、やっぱりね。休日はここからやっぱり海行って魚を釣ったりするのが楽しいです。例えば魚も、まあ、狙ってる魚とそうじゃないけどそこに同じようにいるような魚が上がってくる場合があるわけだから、狙い通りにならない時もあるってことだよね。ベートルじゃないですか、どうしたんですか。あんまり。でもその下道の魚も美味しかったりするから、デザインも狙った通り上げたいけどそうじゃなくても結果良かったねっていうこともあるから、それは結構色とかそうだし、上がってくるまでわからないってやつか。魚も印刷も上がってくるまでわかんないね。どうなるか。そんな感じかな。